アップして各ホイールベアリングのガタを点検します。ベアリングのガタの確認とともに回転不良の点検も行います。ゴリゴリいってますね。ゴリゴリって音はね、聞こえるかな。こう手で動かすだけでこの音が出ます。でも新しい方は当然音出ませんね。はい。
はい、イオン全部止まりましたね。これが今ね外したハブです。で、中に入っているベアリングがもう不良になっていて、こう円滑に回らないんですね。で、ただこうやってこう回してる人間は手の感覚でわかるんですけど、目で見えないのでちょっと実験をやります。ね、このバネばかりを使ってこう引っ張ってみますね。今、徐々に力入れます。今ね1キロ約 900g ぐらいのところで、動きました。こう引っ張っていくと円滑に回らないんですね。この重くなったり軽くなったりを繰り返すので、もうちょっと近づけてみますか。はい、ここでいきます。引っ張ります。ずーっと力を少しずつ入れていくと、今動いたところですね。今動いたところで、軽くなったところになります。電話が鳴ってます。はい、もう一回いきます。ゆっくりゆっくりかけていって、はい、今こうパッと消えてしまいましたけど、動いたところで、緩くなるんですかね。なかなかこう持ってやるのが難しいですね。少しずつ力をかけていくとちょこちょこと軽いところと重たいところとあるんで、はい、こんな感じでちょっとね見にくかったですけど、一応こんな形になってます。このずっと動かしていてもこの重たいところと軽いところがねあって円滑に回らない、ベアリング自体が多分腐食したりしてるんだと思います。これがイオンの原因です。はい、以上でした。